ウェポンシンクロセット。対戦相手が決定しました。戦闘を頑張ってください。出力安定、動作の不備なし。戦闘準備完了です。ビッグワンさん効率使用済みです。守る安心生きたエラ損害軽微、問題ありません。見極めました。驚きましたね。何の真似だ。グッドラック。意味はありません。パターンシフト。お仕置きの時間。守りきります。狙って体力が低下しています。残り2分。神がしくない状況です。準備完了。効率重視です。変身。こんな感じ。エネルギー非常に危険な状態です。威力では非常に危険な状態です。活動を戦況は優勢です。出撃地点を選択してください。15分ぶち込む。最新結果で戦況は優勢。作戦を継続します。大型ヘリコプター8番京馬デラスト。見極めました。8番京馬デラスト。最長8番京馬デラスト。クロドロフリンク。加減はできません。このままじゃ済まさねえ。皆さんのお役に立ててお疲れ様でした。お疲れ様でした。 G ポイントを獲得。